左手の小指と親指でリストターンを覚えるという話ですけれども、親指と、小指を使ってですね、この、手首のねじれを使ってクラブフェースがクラブヘッドを返すというね、この小指と親指の関係性ですね。小指と、親指でこのようにクラブを立ち上げるようなねじり方になります。練習はこのシャフトのしなる、ワンスピードを使って小指側と親指、これでシャフトをギュッとねしならせて、しなった反動を利用するんですね。しなった反動を利用してこの時に、ねじるという、このシャフトのしなりを感じなきゃいけません。感じた時にしなり戻りと小指の握り戻しというかですね、強く握るタイミングを理解するとクラブが立ち上がります。右手を変に使うところに下にこう振り下ろすような動きになってしまうので、結果的にカット軌道になってしまいます。左手の小指をうまく使い、親指をうまく使えばクラブが下に下がるのではなくて上に抜けるシャフトのしなりとともに上方向に、スイングの状態、スイング、アドレスの状態でやるとクラブがインサイドアウトに抜ける。そしてクラブフェースが立ち上がり、クラブヘッドのね、トーが立ち上がってリストのターンが綺麗にできていると、脇が締まって球が捕まるようなリストターンができます。この動きを利用すれば、フォロースルーでヘッドスピードが加速されるように増えていきますので、このリストターンを使いながら、スイングをしていく、バックスイングをして、実際のスイングだとなかなか、そのように見えないんですけれども、実際の、イメージではこのインパクトのところでこの小指の握る動き、この形ができるとヘッドスピードが上がります。リストターンができるのでやってみてください。札幌のゴルフスクール、原田ゴルフ動画レッスンチャンネル、ほぼ毎日夜9時にアップしております。最新動画見逃したくない方はチャンネル登録よろしくお願いいたします。そして原田ゴルフメールマガジン YouTube では伝えきれない内容を詳しく限定動画と文章で解説、定期購読はもちろんバックナンバーのみでも購入可能です。メルマガ登録よろしくお願いいたします。